前？悔い改め。お宝が喋ってる。我は手にしたるもの全ての夢を叶えるとして崇められし者、聖杯と呼び習わされし存在。聖杯？最高の老婦のありさまは人間の望みそのものである。等しく縛られ思考を放棄し、世界に関心を向けもせず、英雄の世直しすら無に帰させず、下に愚かしき大衆。今や大衆の心は怠惰という欲に出し、牢獄と化した。クソが、ありがたがりやがって。ならば自ら望んだその牢獄で朽ち果てるのがふさわしき結末。構えろ、来るぞ。おや、モーナさすが。おのれ、今度こそぶち割ってやるべし。やってやる、ダルール。よし、いける。けど負けてらんないよ、もっともっと攻撃するんだ。ていうか、なんかあいつ色が。ペルソナ、ペルソナ、いただきの狼。ちょっと待てよ。向こうの方が戦力が上よ、無理はしないで。ペルソナ、奪え。ペルソナ、アーミア。ペルソナ、これでどう？つうかやっぱりだ、あいつ回復するたびに色が。向こうの方が戦力が上よ、無理をしないで。ペルソナだ。
衆がこの有様じゃ心を盗むどころじゃねえ。一体我が輩たちは何のために。ひどい。望まれる正義に酔いしれる愚か者どもよ、これこそが怠惰に落ちた人間の願い。この輝きは望まれたる存在の証。人間が求める限り我は不滅。これがみんなの望み。思考停止して聖杯に導かれることが。そうね、悔しくて泣きたいよ。私は絶対に賛同しない。我が輩がなりたいと思ってた人間ってのはそんなんじゃねえ。現実がどんだけ辛くても変えることを諦めちまったら終わりなんだ。我が輩だけじゃねえ、ここにいる全員がそうだ。諦めちまってた頃になんか戻りたくねえから、命を懸けてここまで来たんだ。オナちゃん、そうだよ。もはや人間どもは歪みの顕在化を望んでいる。そして我は人間の望みを叶える存在。かような怒りにとどまらず現実へと侵食を果たそう。ふざけんな。侵食って一体何をする気。やばいよ。嫌な予感しかしねえ。モナ、どうすればいいんだ。お前が何者だか知らねえが、さっきから決めつけやがって。人間はな、お前が言うような愚かな奴らばっかりじゃねえんだよ。怠惰で愚かなりし人間どもよ、全ての心を我に差し出せ。今こそ融合がなされる時。おい、地面が消えてる。ざけんなよ。思い出したぞ。いった、みんな無事。当たりめえだろ。あ、っていうか服が普通のに。見ろ。渋谷？戻ってきたのか。戻ったというか追い返されたんだろうな。聖杯に私たち負けたの？それはわかるけど。
何なんだ、なんで誰も。こいつは、いや、これほどのことになるとは。こんなんどうすんだよ。あれ、なんだこれ、夢か。あ、なんだこれ、どうなってる。カオル、カオル。この景色は現実なの？これは一体、そんな誰も気づいてないのか。夢とかのんきに言ってらんないみたいね。え、嘘。え、ちょっとこれ、このピンクの何？何が始まるってんだ。信じられない。どうしてみんな普通なの？見えてないの？あの子たち無事でいるかしら。信じられない。ここゲームの世界じゃないよな。みんな見えてない。すげえ天気いいな。ドライブ行く？はい、ええ。ああ、明日の打ち合わせの件ですが。新型のスマホの発表、今夜来るって。怪盗って結局何だったの？怪盗とか懐かしい。一瞬でも信じた俺がバカだったわ。いいネタだったよね。まあ、今さら誰も信じてないだろうけど。なぜだ、異常に気づかないのか。多分おかしいと感じられないのよ。どうした？なんかグラグラする。双葉、捕まって。あんちゃん。これも聖杯の仕業なの？ふざけんな、クソが。君悪いことしやがる。ポールの手、リュウジ。嘘でしょ。俺たちに何か。やだやだ、消えちゃう体が。そうか。そうだも、私ではない。貴様たちが人々の認知から消えようとしているのだ。この声、メメントスと現実は一つになった。故に認知から消えたものはもういずこにも存在できない。消えるとか冗談じゃねえぞ。くそー、リュウジ。ここまでなのか。モルガナ、私たち何を間違えたの？我が輩のせいなのか。我が輩が連れてきたから。
敗。我が敗は、すまない。作戦失敗だ。結局公正は果たされなかったな。見込み違いだったようだ。この無能な囚人が。協力の甲斐もありませんでしたね。人間は私が考えるよりもはるかに怠惰で愚かであった。まもなく世界は破滅を迎えるだろう。お前はゲームに敗れた。人類に変革をもたらすトリックスター。所詮お前には荷が重すぎたようだ。ではゲームのルールにおいて敗者には代価を支払ってもらわねばならん。お前の命をな。汝を死刑に処する。あ、死刑。神の決め事は絶対。我が試みは水泡に引きし、全ては終わったのだ。その者に速やかな死刑を。それが主のお望みなら。貴様は良い囚人ではなかったということだ。確かにそうかもしれませんが。どうした？速やかに執行せよ。本当に死を。迷うな。全てはゲームに負けたこいつの罪なのだ。では囚人、これより刑の執行に移る。主の命令なら仕方ありません。往生際の悪い囚人に我らの力を見せてやるのだ。わかりました。罪人にしよう。抵抗するな囚人。おとなしく刑を受け入れろ。最後は潔くするものです。どうだ。食らいなさい。この力、カロリーヌ、やはり。どうした。迷うなと言っただろう。主の命令に背くのか。やはり違う。
私たちの役目は死なせることじゃない。カロリーヌ、何なんだ、なぜこんなに心が騒ぐ。我らには別の役目があるというのか。どうした、死刑と命じたはずだが。主は人間を見限ってしまわれたのですか。私たちは監視、囚人を更生させる存在。何？頭の中で何かが告げるのです。本当の役目は死なせることでは。助けて。私たちは真なる更生を願う者。私たちは誰かを殺す存在ではない。それこそが忘れかけていた真実です。決まりだな。私たちは人間を見限らない。右目と左目、まるで鏡写しの同じ。私たちの願い、今こそ。ようやく思い出したぞ、我らがいかにして引き裂かれたか。私たちはもともと一つ、半身ずつに引き裂かれたのです。邪悪な意志によって。我らも同じく囚われだったわけか。囚人に真実を教えられるとは。取り戻しましょう、私たちの本当の姿。おい、貴様に最後の仕事をやる。ありがたく従え。あなたの手で私たちを合体してください。育ててやった恩を返す時だ。心してやれ。さあ合体を。我が名はラベンツァ。私たちは邪悪な意志によって引き裂かれ、あの双子の姿となりました。この身を引き裂かれる前、私は助けを求めました。あなたを失えば聖杯への道は永久に閉ざされる。だから今一度真実を思い出して、そしてどうか
私たちを救って。信じていました。あなたならここまでたどり着くと。主の名を語る不届き者、取り戻されたこの寮の目の前で嘘偽りは通用しない。まだゲームは終わっていない。人間の世界を残すか壊して作り直すか、全ては我がゲームだ。気をつけてください。お前に分かるように言うならば、願いを叶える聖杯、いや願いに応え統制を施す神といった方が近いやもしれんな。遺族が悪を討ち、大衆が善に共感すれば、自らの力で平から改心すると見込んだわけだ。だが結果は知っての通り、大衆は全てなかったことにしてしまいよった。人間は破滅すべき、その答えをお前は導いた。だがな囚人、実のところお前を再評価してもよいかと考えておるところだ。人間が聖杯へとたどり着き、私の正体を見抜く神である私をなかなかに驚かせた。ボングにはできぬことよ。まこと退屈せぬ囚人であったわ。我は汝、汝は我。汝ここに契りを結盟の絆へと転生せしめたり。絆は反逆の翼となりて魂の首輝を打ち破らん。今こそ汝、愚者の究極なる非王に目覚めたり。無尽の力を汝に与え。よし、よし。もうしばらく観察してみるのもいい。今日だ、お前に取引の機会を与えてやる。もし望むなら世界を前の状態に戻してやろう。歪んだ大衆どもがはびこるあの世界だ。彼を異世界に無理やり引き入れて望まぬ試練を課し、その上まだもてあそぶというのですか。怪盗団が称賛され、名声が手に入るだろう。どうだね。よくぞ選択してくれました。どしがたき愚かさよ。自ら死を選ぶか、なれば今度こそは用済みだ。場所ずいぶんと久しいですな。
ようこそ我がベルベットルームへ。私の名はイゴール。お初にお目にかかります。このベルベットルームの真なる主であり、あなたの旅の本当の手助けを担う方。すぐに理解するのは難しいかもしれませんな。一言で申し上げれば、偽物が去り本物がお戻りになったということです。さよう。我が主が戻り、あなたが奴の誘惑に打ち勝ったならば、破滅に向かいつつある世界を救うことができるかもしれません。ですが、あの者に勝つにはあなたの力だけでは難しいでしょう。解放するのです。志を共にしてきた仲間たちを。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。彼らはまだ息途絶えたわけではありません。あなたがここに閉じ込められたように、彼らもきっとどこかに捕らえられているはず。絆を深めたあなたなら、きっと彼らを解放できるに違いありません。彼ら、いや、怪盗団がここに集いし時、全てをお話ししましょう。さあお行きなさい。共に真実へと向かうべき人々のもとへ。感じるぞ。感じるぞ。いや、お互いなんとか死んでねえみてえだな。ここどこなんだ。しかし牢屋とはな、最初に会った時のことを思い出すな。渋谷、えれえことになってたろ。なのにみんな普通で、何も見えてねえ。いや、見たくねえって顔だった。
何なんだ。理不尽に苦しんで悲鳴上げてる連中がいて、実際俺たちのことを応援してくれてたのに、本当の本当は元のままが良かったってことか。俺らのやってきたこと意味あったのかな。やっぱ強えなお前。答えが分かんねえまま死ぬんだって思った時、初めてはっきり感じたんだ、俺たち本当は正しくなかったんじゃってよ。だから負けたんじゃねえかってよ。お前はそんな不安感じたことないのか。よく考えりゃ俺なんて一番最初はてめえの不満で始めたんだ。勝つも何もよ、俺のしてたことは結局どこまで行っても自分の犯行の続きだったんじゃ。お前そうか、そうだったよな。自分みたいな思いを他のやつにさせない、そいつが俺たちの根っこだ。旗から見て正義かじゃねえ、自分流だから怪盗団なんじゃねえか。いいぜ、どうせ花から人に好かれるたちでもね、俺らしく全力で走り抜けてやるぜ。あん時と同じだな、またお前に牢から出してもらっちまった。あんがとな。照れくせえけど俺お前に会えて本当によかったよ。やられっぱなしってのは性に合わねえんだ、あの神様気取りのキンキラ野郎。落とし前つけなきゃ腹の虫が収まらねえ。行くぜあの野郎、やりに行くんだろ。なあ、ジョーカー、悪いな。ジョーカーか、さすが無事だったようだな。すまない、ここは一体。あ、心配をかけたな。大衆が牢につながれていて驚いたかと思えば、今度は自分が牢屋の中とは。まあ現実世界もあの有様では助かったとは言い難いか。今の状況、俺たちの手に負えるのか。回答にできるのは所詮は誰かの心を改心させることだけだが、外はもう地獄へさながらだ。俺たちも敗れた。自分の無力を感じるんだ。人々は望んで牢屋に収まっていた。それだけじゃない、牢を壊すなと叫んで自ら聖杯を助けていたんだ。必死に改心させた悪党たちも改心したことで彼らと同じになっていた。俺たちは
誰も望まないことに命を懸けた。ただの愚かな道化だったのか。それは違うな。望まれて悪い気はしないが、それは目的じゃない。初めて会ったばかりの頃、俺が断っても断ってもお前たちは押しかけてきた。だがあの時お前たちがしてくれたことは俺の一生涯の宝だ。いいだろう。心地よさだけが芸術ではないように、嫌な顔をされようが救ってやるべきだ。信じる正義はもう揺るがない。礼を言わせてくれ、ジョーカー。やはりお前といると最高の着想が湧いてくる。ああ、この世が地獄へのままでいいはずがない。俺は絵描きだ。全てを美しく塗り替えてやるさ。では見届けに行くか。聖杯なんかに縛られなくなったこの世の景色をな。では。頼んだぞ。研ぎ澄ませ。よかった。お互いギリ生きてるっぽいな。無事なのかな。渋谷とかどうなった。つうかまずここどこ。リアルは厳しいわ。インドアじゃこういう痛みはちょっと体感できないな。引きってた私が大衆に生き様の説教とか、よく考えたらお前が言うなすぎるし。クソ、お家帰りたい。でもな、このまま本当にお家帰っても多分もっと辛い。そこが一番辛い。私変わったみたいだ。私いつの間にか顔も知らない人たちのことを、なんていうか、ほっとけなくなった。成長？正直きつい。きついけど、でも私は、そうだよね、最初から決まってる。私は逃げたくない。お母さんが死んだ時のことずっと間違って思い込んで、辛かった。本当に本当に辛かった。知らないままは本当にもう絶対に嫌だ。そうだよ、私のペルソナがちょっと特別な子なのは多分そのせい。真実を知りたい、それが私の本心だからだ。こうなったら付き合ってやる。どこまでも自分の足でな。
ジョーカーは心が強いな。また助けられちった。ありがとう。嬉しい。なんか嬉しすぎて私の語彙じゃうまく言えないよ。相手は神様か。自分の家からも出らんなかった私が神様ぶっ倒すとか激アツだな。つうか気づいたら私自力で牢屋破れてんじゃん。バーン、リアルジェルブレイク。さすが、できる男は話が早いな。さて、やり返しに行くぞ。ねえねえ、無事なのね。え、私、そういえばあなたはその姿なのに、なんで私の格好は普段のまま。これって私の中に反逆の意志がなくなったってことかな。そうかも。ここを出られたらあの聖杯ともう一度戦うのよね。大衆のみんなから応援されて無限の力を集めてるあの怪物とジョーカーは勝てるイメージある？私考えてもどうしてもイメージできなくて。お姉ちゃんやお父さんが背負ってた厳しさがようやく本当に分かった気がする。一人の悪党に勝てるかじゃない。本当の相手は世の中全部。それでも必ず勝たなきゃいけない。私どうしたら。ジョーカー、そうだったわね。私の悪い癖、ピンチな時ほど頼ることを忘れがち。正しい答えを探すだけじゃダメ。ないなら作らなきゃね。私のこの手で洗礼の中から要領のいい正解だけ選ぼうなんて、そんな生き方じゃ大人の言いなりで当然。そもそもが負け犬の発想だわ。でも私は勝ちに行く。たとえ世界の全部が相手でも。もう大丈夫。ブレてた覚悟がもう一度固まった。あなたが私に見せた景色を全ての人に見せてあげたい。ええ、ありがとう。信じられる仲間っていいものね。行きましょう、最後の大仕事。
負けて終われないわ。ねえ、ジョーカー、よかった。無事だったんだ。あ、うん。そっか。やっぱり本当に天国じゃないみたいだね。ってことは、渋谷が地獄みたいになったのも本当ってことだよね。怖いな、私。本当の本当にこれで死ぬんだって思った時、めちゃくちゃ怖くて、まだ体が震えてる。怪盗団の正義とかそういうこと、あの瞬間は全部頭からなくなってた。ジョーカーは死ぬかもしれないトリックでも体張ったじゃん。でも私は誰かのためとか言っといて、いざとなったらこのざま。そりゃ負けるわけだよね。やっぱ私みたいのはおとなしくしてた方が良かったのかな。それは言えるわけない。泣き言言ったら志保を、ううん、自分自身を裏切ることになっちゃう。あの日感じた思いだけは絶対譲れない。もう二度と、二度と誰かをあんな目に遭わせたくない。泥棒名乗ってまで前だけ向くって決めたんだもん。負けて死ぬのが本当の死じゃない。本当の死は前の自分に戻ること。もう二度と間違えない。ありがとう、ジョーカー。君のおかげで大事なことを思い出せた。君に会えたこと、仲間でいられること、私の最高の宝物だよ。オッケー、ジョーカー。あんなでっかいお宝諦めて帰ったら怪盗団の流すたるし。決着つけに行くんだよね。行こう。ねえ、あのさ、私は大丈夫かな。すごいことになってたし、っていうか私たち以外はみんな全然見えてないみたいだったけど、
自分が消えちゃう瞬間、本当にこれで死ぬんだって思った。でも私、どこか怖くなかったの。所詮私じゃここまでだとか、お父様に直接謝れるかなとかよぎって、変われたと思ってたのに、自分の命さえ今でもどこかで仕方ないって思ってるのよ。自分が嫌になる。ごめんね、泣き言言われても困るよね。まだ戦うんでしょ。無理して私を連れて行かなくても、足手まといならこのまま。それはそうだね、違うね。たとえ自分を仕方ないって思う時があっても、あなたや仲間のみんなは絶対そんな風に割り切れない。もう諦めないから。歪んだお父様を裏切ったあの日のように、過去のつまらない自分も裏切ってみせる。ありがとう、ジョーカー。いつか憧れてた正義の怪盗、あなたは本当に私が思った通りの人だった。助けられるのこれで二度目ね。このシチュエーション、私密かに憧れだった。まだ負けたわけじゃないものね。